って言ってもらう、うん、なんて言ってもらおうえ、まだ聞こえない、なんかちょっと来てテスト的に、ね、聞こえます、はい、今ね、お客さんたちがね、今聞こえるって、あ、本当ですか、私聞こえないよ、さっきお客さんのレベルかなんかかな、スワちゃん聞こえる、ちょっと待ってね、ねえ、聞こえる、レベルかな、聞こえる、聞こえる、聞こえない、私の声が聞こえる、ねえ、今ここで喋ってる、ご褒美は絶対聞きたい、え、どうしよう、なんて言ってもらう、なんて言ってもらう、なんて言ってもらう、みんな、なんて眠れない、どうしようみんな、あ、聞こえる、聞こえる、やばい、私の声が聞こえる、やばいちょっと待って、これ黙ろう、ちょっと待って、大きいかな、これちょっと大きい、結構ね、うん、こうやってね、遠くに行くと、はい、遠くに声が聞こえて、うん、で、私とまおちゃんがもしこうやってね、はい、回ったりするとですね、うん、私たちがこう周りが、ちょっと目喋ってるように聞こえるんです、聞こえます、聞こえます、まおちゃんと私、なんか似てる、雲に出るから、なんか私の声が聞こえる、怖いっす、それ聞こえるみたいな、ね、どうしよう、何言ってもらおうか、どうしよう、なんかお題を決めても2人に演じていただく、もうお題を決めてえ、すごい、どうしよう、私たち今日から儀式できそうな、はい、あ、前回はどんな感じだったんですだっけ、なんて言ったの覚えてます、なんだっけね、なんて言ったんですか、皆さんに向けてって言ってたイメージが、聞こえますかみたいな感じで、ここで会話してて、うんうん、こうちょっと、うん、なんかお疲れ様みたいな、お疲れ様って、あ、お疲れ様、いいですね、あの、じゃあ、え、ちょっと、あの、テストという意味合いも込めて、うんうんうん、じゃあ、私と2人は、うん、あ、じゃあどっちにしようかな、加山さんを奥さん、うん、で、まおちゃんは、はい、8歳の私の娘です、娘、あの、川の字 の真ん中が私が、あの、旦那さんで、3人で、あの、お布団に入ってます、普通子供の真ん中でしょいいのなんでお父さん真ん中なんだよ、それで、なんか奥さん、だから加山さんにあなた、今日も一日お疲れ様って言ってもらって、真央ちゃんにパパおやすみっていうのをちゃんと、あの、ベッドに横たわってるぐらいのテンションで言ってほしい、え、あと寝息みたいのもさ、あ、寝息もいいね、寝ちゃってさ、寝息系の欲しいですよね、はい、寝息、私、ね、寝息かな、じゃあ、あの、3人で寝てます、はい、スタート、はぁ、今日も疲れたわね、あなた、今日も一日お疲れ様、うん、今日もいっぱい遊んでくれてありがとう、じゃあ寝ようかね、あ、さて、最後にお休みの注射、パパ寝れないよ、パパ寝らないよ、いつものやつやってるよ、お休み中みたいのがね、毎夜そんなことある、家族であるよ、じゃあ一緒に おやすみ中、おじゃあ、ね、ほらいつものほら、声低いあなたで、あの、娘の真央がパパって言って、二人でユニゾンでおやすみって言ってください、え、中は、中、おやすみ中でお願いします、中は別に生っぽくても、あの、中でもどちらでも構いません、はい、何だろうって、じゃあそろそろ寝ましょうかね、うん、じゃあ、あなた、パパ、おや